最終レースまでご観戦いただきまして誠にありがとうございます。 G1 第44回高松宮記念特別予想は篠崎元康選手が見事優勝を飾りました。4号手の佐野選手がトップスタート、かなりいいスタートを踏み込んでいったんですけれども、しっかりと受け止めての篠崎選手の優勝、今年2回目の G1 優勝となっています。これより優勝いたしました篠崎元選手を迎えまして G1 第44回高松宮記念特別競争優勝者表彰式を始めてまいります。それでは登場していただきましょう。ファンの皆様、どうぞ盛大な拍手でお迎えください。 G1 第44回高松宮記念特別競争見事制しました篠崎元選手の登場です。もう本当に嬉しいです。嬉しいですか。はい。レースを振り返っていきたいと思うんですけれども、ちょっと追い風吹いてましたね。そうですね。あんまり自分にとってはいいコンディションじゃなかったですけど。そのあたりも踏まえて、どんな気持ちで臨まれましたか。ちょっとお越し位置も、展示100から行って、ちょっと本番浅くなったので、ちょっとだいぶ神経使いました。なるほど。その中で4号手の久田選手がトップスタート07のタイミング、篠崎選手はここは1、2でした。はい、ちょっと85でちょっとアジャストしてしまいました。ちょっと様子を見て、この久田選手の攻めていった1マーク見えてましたか。もう来てるの分かってたんで、結構牽制して回ってちょっとやばいかなと思ったんですけど、エンジンが押してくれました。じゃあそのあたりの足はしっかり来てました。正直、今ちょっと気温が下がりすぎて、ちょっと回転自体ちょっとあんまり合った状態じゃなかったんですけど、エンジンパワーのおかげでなんとか言えました。もう今節はね、予選トップ通過でシリーズを引っ張っての優勝ということになりました。今日はどんな風にして過ごしてましたか。午後からちょっと試運転と、スタート練習と、プロペラも今日は結構やったんで、そんな中で、調整がね、なかなか大変だったと思います、今節。ちょっと昨日から気温下がるのは分かったんですけど、ちょっとここまで下がると思ってなくて、ちょっと慌てましたね。でもしっかりと結果を残されました。賞金ランキングはおそらく6位から7位あたりにアップしたんじゃないかなと思われます。そうですね。これやっぱりベスト6見えてくると違いますよね。11月が休みに入るんで、少しでも上の順位で年末にまた来れるように、またあと2節頑張りたいと思います。この後は琵琶湖の G1、そして地元東京のダービーとなっています。そうですね。いいリズムでいると思います。じゃあそのあたりの意気込みもお願いします。残りです本当に一生懸命頑張るだけです。じゃあぜひ頑張っていただきたいと思います。では表彰式に移らせていただきます。第44回高松宮記念特別競争表彰式に移らせていただきます。見事優勝されました篠崎元選手に対しまして、まずはじめに高松宮記念杯が一般財団法人日本モーターボート競争会理事森光一より授与されます。森理事、よろしくお願いします。おめでとうございます。
技能市長賞として800万円の小切手が技能市公園企業管理者出水義弘より授与されます。出水管理者、よろしくお願いします。おめでとうございます。続きまして、技能市議会議長賞が技能市議会林恒明議長より授与されます。林議長、よろしくお願いします。おめでとうございます。続きまして、近畿運輸局長賞が近畿運輸局海事振興部長吉田健二様より授与されます。吉田様、よろしくお願いします。おめでとうございます。続きまして、一般財団法人日本モーターボート競争会会長賞が一般財団法人日本モーターボート競争会理事森光一より授与されます。森理事、よろしくお願いします。まずカップの授与です。続きまして、入場料が挙げられます。おめでとうございます。株式会社住之江マリンシステム社長賞が住之江工業株式会社藤本隆取締役より授与されます。藤本取締役、よろしくお願いします。ありがとうございます。藤本取締役、ありがとうございました。最後に今開催の応援団体であります関西スポーツ新聞5社より関西スポーツ新聞5社賞が日刊スポーツ新聞西日本取締役営業統括兼広告事業局長名村義久様より授与されます。名村様、よろしくお願いします。まずカップの授与です。副賞、そして表彰状が贈られます。おめでとうございます。皆さん、ありがとうございました。なお、優勝いたしました島崎本選手には、公益社団法人日本モーターボート選手会会長賞、公益財団法人日本財団会長賞など多数の賞品が贈呈されます。以上をもちまして G1 第44回高松宮記念特別競争表彰式を終了させていただきます。プレゼンターの皆様、ありがとうございました。どうぞご覧ください。それではこれよりプレス撮影を行います。報道関係の皆様はどうぞご準備ください。では、ぜひこの姿をね、収めていただければと思います。V サインをしていらっしゃるから片手で持っていらっしゃるんですね。これかなり重いそうですよ。篠崎選手の素晴らしい演技を見せた後のこのほっとした笑顔をぜひお納めください。そろそろよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。この辺りで写真撮影は終了とさせていただきます。それでは篠崎本選手、この遅くまでたくさんのお客様が残ってくださいました。最後にファンの皆様に一言お願いします。はい、本当に遅くまでたくさんのご声援ありがとうございました。またこういった伝統と格式あるG1レースを立てて本当に嬉しいです。また年末住みないでもう一回頑張りたいと思いますので、またたくさんご声援よろしくお願いします。ありがとうございます。日本モーターボート競争
協会理事森光一より授与されます。森理事、よろしくお願いします。まずカップの授与です。続きまして入場証が贈られます。おめでとうございます。続きまして住之江工業株式会社社長賞並びに株式会社住之江バリアシステム社長賞が住之江工業株式会社藤本隆取締役より授与されます。藤本取締役、よろしくお願いします。ありがとうございます。藤本取締役、ありがとうございました。最後に今開催の応援団体であります関西スポーツ新聞5社より関西スポーツ新聞5社賞が日刊スポーツ新聞西日本取締役営業統括兼広告事業局長名村義久様より授与されます。名村様、よろしくお願いします。まずカップの授与です。続いて副賞、そして表彰状が贈られます。おめでとうございます。皆さん、ありがとうございました。ファンの皆様、本日は最終レースまでご観戦いただきまして誠にありがとうございます。 G1 第44回高松宮記念特別競争は篠崎元康選手が見事優勝を飾りました。4号手の佐野選手がトップスタートからいいスタートを踏み込んでいったんですけれども、しっかりと受け止めての篠崎選手の優勝、今年2回目の G1 優勝となっています。これより優勝いたしました篠崎元選手を迎えまして G1 第44回高松宮記念特別競争優勝者表彰式を始めてまいります。それでは登場していただきましょう。ファンの皆様、どうぞ盛大な拍手でお迎えください。 G1 第44回高松宮記念特別競争見事制しました篠崎元選手の登場です。もう今節はね、予選トップ通過でシリーズを引っ張っての優勝ということになりました。今日どんな風にして過ごしてましたか？午後からちょっと試運転と、スタート練習と、プロペラも今日は結構やったんで、そんな中で、調整がね、なかなか大変だったと思います、今節。ちょっと昨日から気温下がるのは分かったんですけど、ちょっとここまで下がると思ってなくて、ちょっと慌てましたね。でもしっかりと結果を残されました。賞金ランキングはおそらく6位から7位あたりにアップしたんじゃないかなと思われます。そうですね。これやっぱりベスト6見えてくると違いますよね。11月が休みに入るんで、少しでも上の順位で年末にまた来れるように、またあと2節頑張りたいなと思います。この後は琵琶湖の島、そして地元福岡のダービーとなっています。そうですね。いいリズムでいると思います。じゃあ、そのあたりと意気込みもお願いします。残りです本当に一生懸命頑張るだけです。じゃあぜひ頑張っていただきたいと思います。では表彰式に移らせていただきます。これより G1 第44回高松宮記念特別競争表彰式に移らせていただきます。
見事優勝されました柴崎元樹選手に対しまして、まずはじめに高松宮記念杯が一般財団法人日本モーターボート競争会理事森光一より授与されます。森理事、よろしくお願いします。おめでとうございます。それでは優勝されました柴崎選手のお話を伺っていきましょう。改めまして優勝いたしました柴崎元樹選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。今年2回目のG1制覇となりました。今のお気持ちいかがでしょうか。もう本当に嬉しいです。嬉しいですか。はい。レースを振り返っていきたいと思うんですけれども、ちょっと追い風吹いてましたね。そうですね、あんまり自分にとってはいいコンディションじゃなかったですけど、そのあたりも踏まえて、どんな気持ちで臨まれましたか。ちょっとお越し位置も、天神100から行って、ちょっと本番朝からだったので、ちょっとだいぶ神経使いました。なるほど。その中で4号手の久田選手がトップスタート07のタイミング、柴崎選手はここは1、2でした。はい、ちょっと85でちょっとアジャストしてしまいました。ちょっと様子を見て、この久田選手の攻めていった1マーク見えてましたか。もう来てるの分かってたので、結構牽制して回って、ちょっとやばいかなと思ったんですけど、エンジンが押してくれました。じゃあそのあたりの足はしっかり来てました。正直、今ちょっと気温が下がりすぎて、ちょっと回転自体ちょっとあんまり合った状態じゃなかったんですけど、エンジンパワーのおかげで。おめでとうございます。続きまして、箕面市長賞として800万円の小切手が箕面市公園希望管理者出水義弘より授与されます。出水管理者、よろしくお願いします。おめでとうございます。続きまして、箕面市議会議長賞が箕面市議会林恒夫議長より授与されます。林議長、よろしくお願いします。おめでとうございます。続きまして、近畿運輸局長賞が近畿運輸局海事振興部長吉田健二様より授与されます。吉田様、よろしくお願いします。おめでとうございます。